以前に、どうやって耳コピーというか曲を作ってるのかというコメントがあったので、簡単に説明していきたいと思います。まあ、簡単に言ってしまうと耳コピーして打ち込んでるんですけど、なんかいまいちそれだけだとちょっと答えになってない気がしたので、多少説明していきたいと思います。まず、基本的には、DTM っていうですね、まあ、パソコンで打ち込んでいくような形で作業をしています。で、使ってるソフトが Cubase 10 Pro、Cubase Pro 10。はい、Cubase というシュタインバーグ、ドイツのシュタインバーグというメーカーが出している Cubase というソフトの、バージョン10のエディションプロっていうやつですね。簡単にやり方を説明するのに、ついこの間あげたキングヌーのスランバーランドのオフボーカルですね。これでちょっと見ていきたいと思うんですが、まずですね、DTM やる上で録音方法が2種類あります。いわゆる波形録音と、あとはミディ録音っていうやつですね。波形で言うなら分かりやすいのはこれですね。もう本当に何でしょう、音で空気の振動じゃないですか。その振動をそのまま記録しているという形ですね。細かく見ていくとなんかちょっとこんな感じで波形になってますと。で、一方、ミディ録音というやつですね。これは、演奏情報を、間違えちゃった。演奏情報を、録音します。キーボードとか弾いてですね、そのキーボードどの鍵盤が押されたかっていうのが記録されます。はい。なので、これはですね、演奏情報だけなので、音源を差し替えればいろんな音で演奏ができます。一方で、こっちの波形の方はもう音そのものを録音しているので、音の差し替えっていうのは聞かないような、そんな、2種類の録音方法があります。まあ、スランバーランド簡単に見ていきましょうか。イントロですね。あ、これ一番上にあるのは原曲ですね。まあ、原曲から聞いていきましょうか。最初の入り。って感じで始まるんですが、まあまあ聞いてわかる通り、まず最初の主役はバイオリンですね。この辺が、主役になっていますと。下で伸びてる、コントラバスの音と、あとは、ね、ビオラとバイオリンでだんだん盛り上がっていく感じですね。で、バイオリンだけじゃなくて、ここで、裏でちょっといろいろ鳴ってるんですが、まあ最初のまず物音かな。これ聞きづらいんですけど。はい。なんかね、原曲の方を聴いていただくと、なんかね、カチャカタカターンみたいな音入ってるので、これもう、どうしようかなと思ったんですけど、シンプルに身の回りのあるですね、キーボードと、これ何でやったんだっけな。プラスチック定規ですね。プラスチック定規を机に落とした音ですね、この2つは。はい、まあキーボードの方は分かりやすいかなと思うんですけど、プラスチック定規を落とした音の方はですね、これちょっと加工してますと。はい、加工を外すと、まああんまりキーボードと変わんねえなっていう感じなんですけど、ちょっとね、本来は金属がガタガタンってなるような感じなので、そんな感じでエフェクトかけてます。はい。で、あと、コソコソとなってる、シンセですね。まあ、モールス信号のようなものと、はい、こう盛り上がる感じのシンセ、盛り上がる、ちょっと
沸き立てる感じのシンセですね。はい、まあこんな感じでそれぞれ再現していくっていう感じになってます。で、じゃあ本編、はい、今の原曲ですね。で、打ち込んであるのが、まあ、なんかちょっと原曲より元気になっちゃってますけど、はい、まあ例えばシンセの音ですね。こんな感じで、原曲のシンセとちょっと聴き比べてみると、はい、これちょっと最初シンセだけで作ったんですが、ちょっと勢い足りないなということで裏でこっそりバイオリンを出してます。あとはベースかな、いや違うな、ヒットがありますね。これもシンセで作ってます。この2つかな。こっちが原曲、あとはデデデデッツデデデッツってるあのベースですね。これベース2つ重ねてます。結構上のブンっていうところを担当するベースと、下のローを担当するベースですね。まあドラムは結構打ち込みっぽいドラムの音を使ってる。あとこれですね、これもなんかオルガンのような音なんですが、オルガンっていうよりかはシンセでオルガンっぽいのを再現してる感じですね、なってます。でちょっとサビいっちゃったんですが、サビ入る前のここのとこでですね、うわーみたいなね、上がる音がある。はい、サビ前のこのうわーの音もシンセで作ってます。今のですね、はい、単体で聞くとあんまりっぽくないんですけど、まあ混ぜると比較的いいかなって感じです。はい、で、サビですね。サビのところはこう本来コーラスが入ってくる、ですが、まあオフボーカルなので、まあ歌は入れてもらってもいいんですけど、ちょっと他の楽器で少し補完した感じにしてます今回は。あ、こんな感じで進んでいきの、そうですね。あと途中でちょっと
スクラッチみたいなのが入りますね、この辺かな。あのドゥフドゥフドゥフスッスッスッみたいな、あのね DJ のスクラッチみたいなのが入るんですけれども、これはですね、ドラム音源を逆再生して使ってますと。よいしょ、ここのやつですね。こんな感じで、はい、やってますと。全体で聞くと、はいっていう感じです。もう一回ちょっとやってますね。ここか、まあ、はい、トクトクトクみたいな、ドゥフドゥフドゥフみたいなのスクラッチですね。キックドラムとスネアドラムを逆再生したり、ちょっとピッチを変えたりしてやってます。で、唯一のギターの出番のとこですね、ここ。原曲から聞きましょうか。それで溶けたビロード、カラワラは傷をヘロー、キャラルチワデヌは髪の髪、カラポの強みともなり。こんな感じで和の効いたクリーンなギター入ってるんですが、これを、感じでこれは自分で弾いて録音をしています。ワウももうあのかけた状態で録音してますね。まあ、あのもちろんこのパソコンの方でワウをかけたりすることもできるんですが、結構めんどくさいのでもう自分で踏んじゃいましたという感じで。まあ音とかの作り方、細かいところまではちょっとやらないんですが、まあ基本はもう本当耳で聞いて聞こえたように打ち込んでいくという結局耳コピして打ち込むという一言に収まってしまうんですが、こんな感じで作っております。まあ少しでも参考になったりすれば幸いです。なんかここがよくわからんとかこういうとこ知りたいとかあれば、お知らせください。ということで、お疲れ様でした。